皆さん、こんにちは。ずんだもんです。今日はね、ハンガリーについて、超ホットなニュースを5本もご紹介するのだ。ハンガリーって、実はパプリカの生産量、世界一らしいのだ。へえ。びっくりするでしょ。今日のニュース、どれも面白いんだけど、中でも特に注目なのが、2つ目のニュースなのだ。ハンガリー主要ニュース、生涯労働、オーストリア人口、バラトン湖で罰金、眠れる王子、死去、という記事なのだ。ジェニファー・ロペスのコンサートの話とか、バラトン湖の釣り禁止の話とか、盛りだくさんなのだ。一緒に見ていくのだ。ハンガリーは、ヨーロッパ大陸のほぼ中央に位置する美しい国なのだ。首都はドナウの真珠と称されるブダペストで、歴史的な建造物と温泉が有名なのだ。かつてオーストリア、ハンガリー帝国の一部だった歴史を持ち、現在は議会制民主主義の共和国なのだ。人口はおよそ960万人で、温和な気候と肥沃な大地に恵まれているのだ。主要産業は、農業が盛んで小麦やトウモロコシが豊富に取れるほか、自動車産業も発展しているのだ。文化面では、リストやバルトークなどの音楽家を輩出し、フォークダンスや刺繍といった伝統芸術も大切にされているのだ。また、パプリカを使った料理や、都会ワインなど美味しい食文化も魅力的なのだ。近年では、EU 加盟国としてその独自の文化やアイデンティティをどう維持していくかに注目が集まっているのだ。魅力あふれるハンガリー。ぜひ訪れてみてほしいのだ。一つ目のニュースなのだ。バラトン湖で注意。何気ない行為で500ユーロ罰金も、という記事なのだ。バラトン湖で釣りを楽しむみんなに、大事なお知らせなのだ。一見普通に見える釣りも、ルールを知らないと550ユーロ、つまり20万フォリントもの罰金になることがあるのだ。これは大金なのだ。夏の時期、日の出から日没までは、指定された遊泳場所での釣りは禁止なのだ。これはみんなが安全に泳げるようにするための決まりなのだ。ブイや看板がある場所は特に注意が必要なのだ。でも、夜間、つまり日没から日の出までは、そういった場所でも釣りができるのだ。これは嬉しいルールなのだ。公式な遊泳場所ではない、自由なビーチでは、昼夜を問わず釣りができるのだ。ただし、泳いでる人の邪魔にならないようにするのだ。でも、名前が自由なビーチ。でも、実際には指定された遊泳場所の場合もあるから、看板をよく確認するのだ。もし違反すると、高額な罰金が来るかもしれないのだ。地元自治体が新しい規制を設けることもあるけど、2025年は新しい釣り禁止区域はないそうなので、既存のルールを守れば大丈夫なのだ。釣りに行く前には、その場所が指定された遊泳場所かどうかを調べておくのが賢いのだ。うっかり違反して、大切な釣り具の代金が無駄になるのは悲しいのだ。ルールを守って、バラトン湖での釣りを思いっきり楽しむのだ。二つ目のニュースなのだ。ハンガリー主要ニュース、生涯労働、オーストリア人口、バラトン湖で罰金、眠れる王子、死去、という記事なのだ。ヤッホーなのだ。ずんだもんなのだ。今日はハンガリーの最新ニュースをお届けするのだ。まず、オーストリアでは移民が増えていて、その中にハンガリー人もたくさんいるから人口が増えているそうなのだ。あと、スーパースターのジェニファー・ロペスさんがブダペストで初めてコンサートを開いたのだ。チケットは全部売り切れで、偽物には注意が必要なのだ。それから、ハンガリー人は一生で平均37.4年働くらしいのだ。EU の平均よりちょっと長めなのだ。男性の方が女性よりも長く働く傾向があるのだ。政治的には、ハンガリーの人たちがウクライナをロシアと同じくらい脅威だと思っているのだ。これは、オルバーンさんの発言が影響しているのかもしれないのだ。観光の話もいろいろあるのだ。ブダペストの600年前の古い塔、マリア、マグダレナ塔が新しくなって、また入れるようになったのだ。景色も最高らしいのだ。さらに、
ブダペストは2025年のヨーロッパの家族旅行先で5位に選ばれたのだ。歩きやすくて、路面電車も素敵で、家族向けの場所がたくさんあるのが評価されたのだ。残念なニュースもあるのだ。ハンガリーの山で、ビアフェラータっていう登山ルートで事故があって、男性が亡くなったのだ。安全装置を使っていたのに、残念なのだ。飛行機の話だと、ウィズエアがブダペストからオマーンへ直行便を出す計画があるらしいのだ。新しい中東市場を開拓するのだ。世界のニュースでは、サウジアラビアの眠れる王子と呼ばれたアルワリード王子が事故で20年間も昏睡状態だったんだけど、35歳で亡くなったのだ。最後に、バラトン湖では夏の日中に釣りをするのが禁止になったのだ。これに違反すると、約20万円くらいの罰金を払うことになるのだ。気をつけるのだ。今日はこんな感じのニュースだったのだ。また次回のニュースも楽しみにしててほしいのだ。3つ目のニュースなのだ。ハンガリー。ビーチの夜2025、7月に最高の夏を約束という記事なのだ。ナイト、オブ、ザ、BACHES、2025っていう、とっても楽しいイベントがハンガリーで開催されるのだ。7月26日の夜には、たくさんの温泉やウォーターパークが夜遅くまで開園して、特別な夏の思い出が作れるのだ。このイベントは、夜の水遊びをもっと楽しんでもらおうと、ハンガリー温泉協会が16年間も続けている企画なのだ。サラカロスやシャーバール、アクアワールドみたいな人気の温泉施設も参加して、夜間水泳やライブ音楽、DJ パフォーマンスで盛り上がるのだ。ショーもすごいのだ。ファイヤージャグリングや水上花火があったり、イガリ、フユルドではカリブの雰囲気、ラーツケベでは日本文化をテーマにしたパーティーが開かれたりするのだ。メゼートゥール温泉では、一日中スポーツや家族向けの活動が楽しめるのだ。料金もお得なのだ。割引があったり、昼間のチケットで夜のイベントもそのまま楽しめる場所もあるのだ。ルパビーチみたいに夜7時以降は無料になるところもあるのだよ。多くの施設が深夜0時や1、2時まで開いているから、時間を気にせず遊べるのだ。今年はまだ参加施設が確定していないけど、毎年40、50の施設が参加するから、今回もたくさんの場所で楽しめるはずなのだ。最新情報はハンガリー温泉協会や各施設の情報をチェックするのだ。夏の夜は、ハンガリーの温泉で最高の思い出を作るのだ。4つ目のニュースなのだ。2025年注目、英国ボクサー5戦という記事なのだ。ダニエル・デュボア選手がウェンブリースタジアムで世界王者オレクサンドル・ウシク選手との再戦に挑むのだ。デュボア選手はアンダードッグだけど、もし勝ったら歴史的な番狂わせになるはずなのだ。彼の活躍は、実はイギリスのボクシング界がすごく盛り上がっていることの象徴でもあるのだ。この熱気を支えているのは、エディ、ハーンさんやフランク、オーレンさんといった敏腕プロモーターさんたちなのだ。彼らが才能ある選手たちを世界の舞台に導いているのだ。それに、サウジからの投資も増えて、大きな試合がたくさん組まれるようになって、イギリスの選手たちにも活躍の場が広がっているのだ。デュボア選手以外にも、未来のスター候補がたくさんいるのだ。今回は、特に注目したい5人のブリティッシュボクサーを紹介するのだ。まず、ミドル級で無敗のハムザ・シーラーズ選手なのだ。身長190センチメートル以上で、強烈なジャブと洗練された動きが持ち味なのだ。次の世界王者候補として期待されているのだ。次に、クリス・ユーバンク・ジュニア選手なのだ。この春のコナー、ベン選手との試合はキャリア最高の勝利で、彼のスター性を改めて見せつけたのだ。観客を熱狂させる天才なのだ。元クルーザー級王者のローレンス・オコリー選手は、ヘビー級に転向してすごいのだ。驚異的なリーチと KO 力で、この階級でもトップを狙える実力を持っているのだ。WBC ではもう1位にランクインしているのだ。ファビオ・ワードリー選手も目が離せないのだ。
ヨーロッパ王者を圧倒して評価がぐんぐん上がっているのだ。パワーだけでなく試合運びの冷静さも身につけて、イギリスの危険なヘビー級選手の一人として名を馳せているのだ。そしてベン・ウィテッカー選手なのだ。彼はリング上で悪役を演じるのが好きで、観客を沸かせるのだ。今年はブーイングやプレッシャーに打ち勝つ精神的な強さも手に入れて、さらに危険な存在になったのだ。リング外でのパフォーマンスも楽しいけど、やっぱりリングの中での実力は本物なのだ。5つ目のニュースなのだ。ラ・エスタンシアポロカップ2025スタイル、スポーツ、エレガンスの3日間という記事なのだ。ハンガリーのエティエクでラ・エスタンシアポロカップ2025が開催されたのだ。これはハンガリーで最も豪華な夏の一大イベントなのだ。3日間にわたってスタイル、スポーツ、そして優雅さがぎゅっと詰まった忘れられない体験だったのだ。世界8カ国から集まった選手たちが5つのチームに分かれて熱いポロの試合を繰り広げたのだ。大使や外交官、ビジネスリーダーなどなんと500人以上もの VIP ゲストが大勢集まって、とても華やかな雰囲気だったのだ。金曜日はウニクムハウスで贅沢なオープニングレセプションが開かれ、土曜日には絵のように美しい農場で白熱したポロの試合が行われたのだ。夜はホテルで美味しいディナーと音楽を楽しんだのだ。そして日曜日の決勝戦は、ヘリコプターで到着するゲストもいて、アルゼンチン大使が正式に開会を宣言したのだ。会場ではタンゴダンスや世界的に有名なピアニストの素晴らしい演奏もあって、もう感動の嵐だったのだ。熱戦の末、優勝は HUBLOT チームだったのだ。そして一番輝いたポニーにはアルゼンチン産の DULC が選ばれたのだ。イベント主催者のウーベ・シンマーマンさんは、最高の天気と雰囲気で忘れられない経験になったで大満足の様子だったのだ。このポロカップはただのスポーツイベントじゃなくて、まるで特別なライフスタイル体験のようなのだ。毎年このイベントを楽しみにしている人も多い、ハンガリーの夏のハイライトイベントになったのだ。ハンガリーは温泉や美しい自然、文化イベントがとっても魅力的な国なのだ。今日のニュースでもバラトン湖のルールや楽しいビーチの夜、豪華なポロカップなどいろいろな一面が見えたのだね。スポーツや観光、伝統も大切にされているのだ。これからもハンガリーから目が離せないのだ。こんにちはなのだ。この番組では世界のあまり知られていない国や地域からちょっと不思議でちょっと感動するニュースをお届けするのだ。日本ではあまり話題にならないけど、世界には僕たちが知らないままの出来事や優しさや驚きに満ちた物語がたくさんあるのだよ。テレビでもネットでもあまり見かけない。けれど本当はもっと伝えられるべき小さな世界の声。そんな声を僕と一緒に見つけに行くのだ。さあ、一緒に知られざる世界の旅を始めるのだ。